カさんは泣いてました。そのうち,ゃら捨,てちゃら捨てられちゃうのかしらだったら、ねえ、風さん、私はどこかに連れて行ってちょうだい。ピュロロロ,ローン、優しい風はカさんの願いを聞いてあげました。ありがとう、風さん。笠さんはしゃらりと小川に舞い降りました。そこへカワセミたちがカのお船でウトウト。 ううううお腹いっぱいなのねいい夢見られますようにかささんはふんわふわゆっくりとゆっくり流れていきました流れは速くなりましたかささんはドキドキしながらシュルリと虹のアーチをくぐりましたキャ楽しいするとかかさカワウソたちが 傘のポールでう,うとうとう,うふフふび疲れたのね楽しい夢見られますように傘さんはすいすいゆらりと静かに流れていきました傘さんがカオウソたちを見送っていますと「キッキッキッこれ何かしら?」お猿さんたち傘さんで遊び始めました。 そのうち傘のブランコでうとうと「うふう」「ゆっくりおやすみなさい」「優しい夢見られますように」「傘さんはほわほわゆ,ゆらりとのんびり揺れてました」キッキッキ「キキキこれ素敵ね」お猿さんたちは傘さんを取れて森に帰っていきました「私どうなるのかしら」「傘ささんは来たい」と不安でいっぱいでした 傘さんはお家の屋根になりました。うふふ、なんて可愛い赤ちゃん、あったかい夢見られますように。傘さんはいつまでも優しく見守っていました。その夜、風さんは初めて夢を見ました。笠のゆりかごに揺られてみんな幸せそうです。傘さんの心も幸せでいっぱいになりました。